米沢市の南にある滑川温泉と姥湯温泉に行ってみます。ここあたりは紅葉の名所なんだそうですね。朝早いうちに出たので姥湯温泉に着いた時でもまだ朝日がそんなに当たっていなかったんですね。だけど徐々に朝日が当たってきました。ですが山形県高いところとはいえまだ紅葉が 100% というわけにはいきませんね。まだこれからどうなんでしょう。1週間ぐらい後が見頃だったかもしれません。